だいぶ風が強まってきました。今日この後日中は西寄りの強風に各地とも注意が必要です。一方、青空が広がっていますが、今日はこちらの高気圧に覆われてこの後もおおむね晴れるでしょう。天気の大きな崩れはなさそうです。最高気温は仙台で22度ということで、広い範囲で5月中旬から下旬並み、西風は強いですが、そこまで日差しの下では冷たく感じられることはないでしょう。